皆さんこんにちは。公認会計士の小林修司です。本日は小規模な公益法人の監査で思ったことということでお話をしてみたいと思います。本日は小規模の、公益法人の、監査、この監査というのは幹事の監査なんですけれども、その監査に立ち会った時のちょっとお話ということでしてみたいと思います。内容としましては、簿記の知識ってやっぱり必要ですよねと以前動画でお話をしたことがありますけれども、またここでも改めてね、この公益法人の監査においてもやはりこの簿記の知識というものは最低限必要なんじゃないかなというふうに思った、そのことについてお話をしてみたいと思います。いわゆるその公認会計士の監査ではなくてですね、幹事、サラ幹事と呼ったりもしますけれども、幹事の人による監査なので、いわゆるサンプリングがどうだとか、そんな細かい話まではしないんですけれども、いわゆるこう、そういった方々が監査するときって、大体こう、伝票と商標を確認してますかとか、現金出納帳の記録が正しくなってますかとか、そういったような内部管理的な面で監査をすることが多いですよね。これはいわゆる任意団体でもそうだと思いますけれども、そこに所属している人の会員なり、構成員の人に対して、しっかり会計が行われてますよということを、その幹事の方が報告する、証明する、そういったような感じになると思います。そういった中で、実際にじゃあ取引が商標に基づいて記録されてますかっていうところを確認するとなった場合ですね、例えばこう、その監査の部屋にですね、この元帳のファイルが置いてあって、商標のファイルが置いてあると。はい、じゃあこれで幹事の人に監査してくださいって言ってもですね、会計に少しでも触れたことがない人だと、まずできないと思います。どういったことか言いますと、当然ね、請求書内領収書っていうのは日常生活で見ることがありますので、それがどういったものかっていうのはわかると思います。じゃあね、総勘定元帳って何なんですか、元帳と言ったりもしますけれども、元帳って何なんですかって言った時に、多くの方はこう、疑問になりますね。何だろうそれと。補助元帳もあります。仕分け日記帳もあります。伝票もあります。それぞれどういうつながりがあるのっていうのが、頭に入っていないと、絶対にこれをね、監査できないと思うんですよね。一つのやり方として、手元にじゃあ請求書の束がありますと。これからしっかり記録がされて、この請求書について監査をしてくださいといった場合ですね、いろんな視点があると思います。一つはそれがちゃんと法人の正規の社内手続きにのっとって、取引が発注された請求書なのかというところを確認する、いわゆる内部統制の監査、これも一つ大事だと思います。それはね、その請求書を見たり、その支払いの稟議書を見たりすれば、幹事の人もわかると思います。じゃあ今度はこの請求書がそういった手続きを経て、適切に承認されましたと。ではそれがしっかりと決算書に反映されてますかというところを確認するときになったときにですね、じゃあこの請求書をどうやってその決算書に紐づけるんでしょうかというところなんですよね。今はですね、例えば、公益法人では少ないと思いますけれども、フリーやマネーフォワードといったようなオンラインのいわゆるクラウドソフトですよね。そういったものがあると思いますけれども、そこに請求書をスキャンして勝手に勘定科目を作ってくれていると。こういったようなことがどんどん進んできますと、じゃあこの請求書が一体どうやってその決算書につながっているのかというところを自分で辿ることができなくなってしまうと思うんですよね。もちろん画面上にね、取引のところにマウスをね、合わせれば読み込んだ請求書がポップアップで表示されると、そういったような機能がね、あればまだわかると思うんですが、まだまだ現場ではね、電子帳簿保存といったって、元帳や伝票をね、電子的に保存するってことはまだまだね、大企業は別だと思いますけれども、それ以外のところではまだまだ紙で行っているのが実情です。じゃあ請求書、伝票、キーとなるのは日付ですよね。まずは日付からたどると。じゃあ日付からたどったときに何を参考にするかといったら、当然、伝票なり仕分け日記帳ですよね。その方がですね、その方というかその幹事の方が、いきなりこの勘定科目はズバリこれだって言って、総勘定元帳から遡っていくってことは、なかなかできないと思います。まずは日付をキーにして、伝票がどこにあるのか。伝票がどこにあるのかを知るためには、伝票のファイリングの仕方にもよりますけれども、仕分け日記帳でその日付を見て、その金額が
載っている、まあ、仕分けを探し出すわけですよね。そして伝票に行くと。で、伝票を見ると今度は勘定科目が書いてあると。まずはその取引と勘定科目が、まあ、正しい勘定科目で計上されているかどうかを確認することになりますよね。そうするとこの今度はこの勘定科目が決算書のどこに記録されているのかをつなげるわけですよね。そのためにこの仕分け帳から総勘定元帳、元帳が必要になるわけですよね。元帳というものは A という勘定科目の1年間の取引を記録したものになるので、その取引の請求書がね1件だけだったらまだいいんですけれども、例えば通信費という勘定科目で処理するものが他にもたくさんあった場合には、当然元帳から集計した金額でないと決算書の通信費の勘定科目には紐づかないということになりますよね。こういったように請求書があって伝票があって仕分けに記帳があって元帳があって決算書があると、以前の動画でもお話ししましたけれども、この基本的なつながりがわからないと絶対に伝票、請求書から決算書までは紐づけることができないと思います。じゃあこれをどういったところで勉強するのかというところですよね。もちろん今お話しした概要のところだけで理解していただけるのであればそれで十分だと思います。ただ実際に自分に手を動かしたり本を読んだりして頭の中にイメージ付けをつけないと難しいと思います。私がお勧めしているのは、初めてねそういう監査なり、まあ、会計なり触れる場合にはですね、せめて簿記の3級、この3級だけはぜひ資格を取るぐらいの勢いで勉強していただいた方がいいのかなというふうに思っています。中小企業の社長さんでもね全くわからないので3級だけの勉強はすると、まあ、そういった方もいらっしゃいますけれども、最低限ねこの3級という簿記の3級の知識は持って会計なり監査なり臨んだ方がやはりこう分かると、自分がやってることが何なのかが分かると、そういった風になると思いますので、ぜひですね3級は最低限押さえておいた方がいいと思います。これはね新しく社会人として働く方にとってもですね、まあ、営業に行くといった場合にも全く決算書が分からずにもう苦手意識があって避けてると、まあ、そういった方にとってもまずは3級だけを押さえていただければ最低限のね会計の知識マインドがつくと思いますので、私はその3級を勉強することを今お勧めしております。まあ、そういったことでですね、まあ、小規模な公益法人の監査だったんですけれども、やはりね会計の知識って大事だなというふうに思ったことをお話ししてみました。まあ、皆さんはねおそらく公認会計士試験を目指す方が多く見られていると思うので、簿記3級ぐらいのことはもう当たり前のことだと思ってますけれども、意外とですね社会に出るとこの簿記に触れていないこともたくさんいらっしゃいますし、そもそもねこの簿記がわからない人にこの用語を説明するところ、この仕組みを説明するところが本当に大変だというところが最近改めて思っているところでありますので、ぜひですね3級最低限でも勉強して身につけていただければなというふうに思っております。それでは本日の動画は以上となります。また次の動画でお会いしましょう。